全然乾かないじゃんって思ったけど。前に私友達と2人で来た。なんかあれね、トミーがなんか言ってたわね。まあしてそう、あの人なら。絶対研究してなさそうな先生もいるもんね。草壁絶対研究してない。絶対。おじさんでしょ、あの人。ああ、キモ。中学生それ大丈夫？どういう対応してる？入れたらガチャもらえるみたいな。あるよね、ビッグあれでね、伊之助と水の呼吸の人出た。使いにくいけど、でも使えるよ。頑張って。そんなん入れないよ。嘘。だってみんなビッグラップになかったりするんだけど、覚えてるとこもある。覚えてるところある。なんかね、すごい女にモテたんだけど、海から木はでなんかグーグルでいける気がする。海から木？何系の話だ？バトル系。あ、バトル系のそうだよね。なんか早く行くとこうなんかこう個別のスペースみたいなとか、黒で飲むみたいな動画出てきた。出てきてた。そう。なんかどうだったかな。なんかね、一回さ、友達がさ、本当小学校くらいの時にさ、なんかプラネタリウム、小型プラネタリウムがあって、
けど、陽介はない。陽介。陽介は有名だよ。ラーメンがうん、なんかぽいね。美味しそう。ラーメン屋っぽいやり方してるね。パワー。いや、かんない、このあれがうまいんかな。このあれが、この味付けが。うん。うわ、味出てるわ。